はい、どうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは。本日はラクインストーリーの秘密兵器スプリガンズ持ってきました。これずっと触ってなくてね、僕ね、ラクインストーリーをもうまあ11機ほぼほぼ使って完結したと言われてるんですけども、スプリガンズとね、ドラグマとトライブリゲードがまだ触ってないんですけど、多分儀式の方のドラグマね、はい、それの一角スプリガンズです。これ何するテーマかっていうとですね、まあエクシーズモンスターが、まあ、主役になっていまして、スプリガンズこのね、大殺界ゴールドゴルゴンダっていうね、スプリガンズたちが、まあ、日々ね、いろいろな、なんだろうな、お宝を探しているなんか砂漠があるんですよ。ここからなんかいろいろ起きるっていう、まあそういうストーリーになっていまして、大殺界ゴールドゴルゴンダがないとマジで何もできないんですよ、このテーマ。基本的にはスプリガンズエクシーズモンスターを出す場合にね、手札からスプリガンズカードぶん投げるとエクサ敵からスプリガンズ出せるっていうなんか結構インチキ方法でエクシーズ召喚できるんですよね。でスプリガンズエクシーズモンスターの打点が1000アップするっていう、はい。でこのね、ゴルゴンダをね、持ってくるカードがたくさんあるんです、スプリガンズっていうのは。これがないとそもそも始まらないんでね、まずテラフォーミングですよね。テラフォーミング、まあゴールドゴルゴンダ、3枚それと、スプリガンズウォッチ、これは、ゴールドゴルゴンダを手札に加えるっていうことが一応できます。はい。まあゴールドゴルゴンダがすでにある状態で打つと、スプリガンズモンスター手札に加えてスプリガンズ墓所を送るっていう超強効果あるから、まあこれを使っていきたいですけどね。まあスプリガンズ、持ってない、ちなみにアルバスとイクレシアです、これ。はい。で、ゴルゴンダが、ない場合はゴルゴンダ加えるっていう効果で、この、ブーティー、これも永続魔法なんですけど、これ表が表示のこいつ墓所を送るとゴールドゴルゴンダ発動できるっていう効果あるんで、まあ実質ゴールドゴルゴンダ 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 枚体制となってます。ならまあ大体来るかなっていう、 7,8 割来るかなって感じですよね。で、動きとしては、まあスプリガンズを捨てながら、エクシーズモンスターを出していくと。で、スプリガンズモンスターたちっていうのは、手札か、墓地かフィールドにいる場合はスプリガンズエクシーズモンスターの下にね重ねることができるっていう効果があって、これは船に乗り込む感じになるんですけども、スプリガンズメリーメーカーっていうモンスター と、スプリガンズシップエクスブローラーっていうのが今のところいて、エクスブローラーは、ちょっと癖強いんですけど相手のカードを破壊できるっていう効果ですね。 FC サイドに戻いて相手のカードを破壊できるっていう効果、まあ、結構ね乗り込みまくって、ね、最大なんか 3,4 枚バーンって破壊できたりするんで、結構そういう時は楽しいですけどね。とか、メリーメーカーは、一応逃げれる、フリーチェーンで逃げれて、で素材を2つ持ってる状態で逃げるとアルバスの楽園融合者する融合モンスターを墓地を送るって効果あるんで、まあ、今回入ってるのはこのテックリュースプリントっていうモンスターですね。これキットの作った飛行機なんですけど、これエンドフェーズにデッキからスプリガンズモンスターかアルバスの楽園を手札に加えるか特徴できるっていう効果で、まあ、スプリガンズのサポートとして非常に優秀となってますね。で、これをうまく使っていくのに必要なのがこの、ね、楽園の起源っていうカードなんですよ。これ楽園の起源はどういう効果を持ってるかっていうと、手札のモンスター一旦相手に見せながら、そのモンスターと同じ種族で攻守が、2500のレベル85モンスターをデッキから墓地に送るっていうね効果って、これ結構セリオンズと相性よかったりするんですけど、今回は機械族がいっぱい入ってますんで、機械族を墓地に送ることができますと。でここで、テックリュースプリンドを送ることができますね。でさらに、見せたその機械族モンスターを墓地に送りながら、デッキからアルバスの楽園系のモンスター持ってこれるよって書いてあるんで、これでスプリガンズキット持ってこれるんですよ。まあこれ皆さんお忘れかもしれませんが、これ楽園融合持ってくるカードじゃなくてスプリガンズモンスターなんで、これ楽園魔法トラップ持ってこれるんですよ。だから楽園の起源とかも持ってこれますし、まあもちろん楽園融合も持ってこれるっていう感じなんですよね。でもともとこれスプリガンズモンスターですから、はい、キットちゃんはね、まあもともとはっていうか、まあもともとは多分フェルジットの妹なんでトライブリゲートの方だけど、キットはスプリガンズモンスターなんで、まあスプリガンズをしっかりとサポートしてくれるということで、まあ、この3枚入ってますね。で、火球モンスターの動かし方は、6機共通効果で全部船に乗り込む効果を持ってるんですけど、6機が、手札フィールド召喚特殊召喚成功した場合、自分の墓地のスプリガンズを、回収できるっていう効果で、ブラザーズが、墓地を送られると、墓地からスプリガンズを蘇生できるよっていう効果、そして、スプリガンズキットが、楽園魔法トラップカードを、回収できるという効果、そして、バンガーが、自分の墓地からバンガーとスプリガンズを除外するとスプリガンズカードを持ってこれるという効果で、キャプテンサルガスが、相手ランにエクシーズサイを1個どれか取り除くと相手のカードを破壊できるという効果があります。なこれの、ね、効果をうまく使っていくという感じですね。あちなみに一応なんかもう1体ね
あのこのピードってやつがいるんですけど、ちょっとピードあんま使わないかなと思ったので、今回抜いちゃいましたけど、まあ、ピン刺ししとくとなんか一回やられたサルガスとかあの蘇生できたりするんで、まあ、ワンチャンあるかなと思いますけど、ちょっと今回は枠の都合もあって入ってません。で、相性のいいカードは他にもいくつかあって、割とねレベル4が並びやすいんですね。結構ロッキーとかブラザーズとかの効果使って、さらに禁煙使ってるとあのスプリントが落ちてることが多いんで、きっと特殊ができたりするんですよ。だからランク4のエクシーズがかなりしやすくなってるんで、ホープダブルと、ライオホープレイのギミックを入れました。まあ、妨害を用意する手段がねこれくらいしかねないんですよ。スプリガンズって、まあ、スプリガンズデッキ、スプリガンズモンスターじゃないけど、これあのねこいつらね、あんまね、相手ら何もしないですよね。だから、ゴールドゴルゴンダで、スプリガンズモンスター出したところで、別に、妨害にはならんと。いうことで、じゃあ、妨害は何かっていうと、まあ、ライオホープレイと、あと、それから、バンガーからサーチすることができる、この、インタルーダーですね。インタルーダーは、エクシーズスプリガンズモンスターを戻すと、デッキに、効果無効にできるよっていう効果があったり、あと自分の墓地からねレベル8モンスター特殊ができるってことで、まあ、メラジェードとかね、やられたメラジェードとか特殊ができたりするんですけど、まあ、この効果を使って妨害していくっていうイメージですね。で、一番の理想展開は、まあ、2戦目か1戦目かちょっとどっちか分かんないけどやってんだけど、ライオホープレイ出て、ライオホープレイにペガサスインセーバー装備して、で2妨害構えてモンスター効果をね、でさらにこのインタルーダーを構えて、でさらに、テックルスプリントの効果によってデッキから、サルガス出してくるんで、それを動きすると一応ね4妨害ぐらいはあの用意できるんで、まあ、手札によるんですけど、まあ、妨害はある程度は用意できる。なんか思ったよりは弱くないって感じ。使ってみると分かるけど、あと僕楽園ストーリーめっちゃ好きなんで、なんかちょっとテンションが上がりました。あのスプリガンズ使ってるの、まあこの辺はね、あのまたスプライトとかガンガンあの来た時に、まあ、また強化されたりするんで、使っていこうかと思いますが、早速ねこちらのスプリガンズの動き方見せていきましょう。デュエルスタンバイ、レッツゴースプリガンズ、行きましょうスプリガンズ、俺たちと一緒に船に乗り込んでいこうぜ。まずは大境ゴールドゴルゴンダを発動。ゴールドゴルゴンダの効果は後で説明するわ。スプリガンズウォッチの効果を発動。ゴールドゴルゴンダが存在する場合、スプリガンズモンスター1体を手札に加え、そしてスプリガンズモンスター一体は墓地を送るとかいうガチで強そうな効果。これ強そうじゃない？この際動きさ、普通やってること結構強くて、サーチしながら愚かな埋葬してるのかなりやばいよね。そして、スプリガンズブラザーズを墓地に、手札に加えながらロッキーを墓地に送る。そして、大世界ゴールドゴルゴンダの効果を発動。ゴールドゴルゴンダの効果によりブラザーズを墓地に送り、エクシーズ召喚。全然エクシーズしないけど脱法エクシーズ召喚。そしてスプリガンズメリーメーカーのモンスター効果を発動。さらにその効果に支援しスプリガンズブラザーズの効果を発動。自分の墓地のスプリガンズロッキーを特殊召喚。そして、スプリガンズメリーメーカーの効果はデッキから、スプリガンズモンスターを愚かな埋葬できるという効果。よしいいぞ、全部取る。ロッキーを特殊召喚。そしてロッキーの特殊召喚成功時の効果もあるが、ちょっと後で説明するわ。皆さんスプリガンズ触ったことない人多いかもしれないんでね、ちょっと、なんか物語のねストーリーを知ってるとやっぱ遊戯王で楽しくなるんで、よかったら楽にストーリー皆さんもあのバリアブルブック買って読んでみていただければなというふうに思うんですけども、とりあえずわあ、うざうざ、下坊うざいわ、それは下坊うざいな、許さねえ。なるほど。キットちゃん回収できんかったらしょうがねえから、これもうアルバス行くしかないんじゃねえ。行くしかねえ。行けアルバス。お前はもう、融合には使えないが、融合の能力を失った。お前は怪人になるバスだ。もうもはや。そして、レベルのモンスターにしてオーバーレイ。エクシーズ召喚。ナンバーズ39。希望、ホープダブル。そして、ホープダブルのモンスター効果を発動。ホープダブルのモンスター効果により、ロッキーを墓地に送り、ダブルアップチャンスを手札に加え、そしてライオホープレイを上に重ねてエクシェンツ召喚。重装合体スプリガンズライオホープレイ。さあスプリガンズライオホープレイのモンスター効果、オーバーレイユニットを1つ取り除き、デッキから
ゼアルウェポンカードを1枚このカードに装備することができる。無限砲よ。え、効果無効化されないんですけど、これこの効果、え、それホープダウンに打つべきだよ。なんで温存したの、なんで温存したのそのカード。え、じゃあなんかただで無限砲を踏めたラッキー。スプリガンズメリーメーカーを対象に取り、そのモンスターの下に乗り込んでいく。いけ、乗り込み、乗り込み、お前ら乗り込み、お前ら、よし、いいぞ。相手はなんかアルティメットプレミしてっからよ、今のうちに乗り込んでいけ。相手がプレミでもしてくんねえと勝てねえから、なかなか。サルガスはさすがに入れなくていいか。ちなみにあのスプリガンズメリーメーカーさんの効果なんですが、相手ターン、逃げるだけです。あの妨害しません。なんか勝手に逃げるだけです。どっかどっか行くだけ、どっか行ってなんか自分だけ逃走してエンドフェイズ戻ってくるっていうね、そういう効果でやっております。はい。で、乗り込んだ、隊員たちを墓地に叩き落とすというね。あ、ちなみに一応ね、素材が2個も持ってると、まあ要はこれ向こう、メリーメーカーさんは素材を2個持ってる状態で逃げると、ね、スプリンドっていうね、キットが作った新兵器があるんですけど、飛行機、それを墓地に送れるんですけど、それ墓地に送るとね、あのね、キットちゃんが出せたりとか、アルバス君が出てきたりとかするんですよ。はい。まあちょっとあの、アルバス、今のところちょっと諸事情により、1枚しか入ってないんですけども、融合、まあこれは増殖する事情を打つしかないね。ガーディアンキマイラの効果は、効果処理時にペガサスインセーバーで無効にできるんで大丈夫です。はい。対象に取れないとか言ってますけど、ペガサスインセーバーの効果は別に対象に取る効果じゃなくて、発動した効果を無効にするっていう効果なんで。え、あ、クエリティスか、やばい、ガチの宿敵来た、ガチの宿敵来た。あ、エクレシアちゃんも来た。エモい、あまりにエモい効果。エクレシアちゃん来ちゃった。クエリティスの効果、なるほど。攻撃力ゼロ、まあ、これいいや別に。攻撃力ゼロ、まあ、それをペガサスインセーバーで無効にすればいいか。じゃあいや、もうさすがにもう手貸さないでしょ相手。さすがに楽園融合ここから打ってくることないでしょ、さすがにね。あんの。あったらやばい。はいはいはい、それはどうぞ。いいですよ。ちなみにデスピアンクルデスの効果は単一ですね。オッケー。このなんか重装合体スプリガンズ4プレイ最強だわ。うん。メリーメーカー逃げろ、うわー。もちろんカードを墓地に送るぜ。テックリュウ、スプリンドを墓地に送り、そして大境ゴールドゴルゴンダの効果によりお前のモンスターはもう攻撃させない。よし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 、いい、素晴らしい、よし、いいぞ。テックリュウ、スプリンドの効果を発動。テックリュウ、スプリンドの効果により、いやこれアレバス2枚いるわ、やっぱこれアレバス2枚いる。ロッキー特殊召喚するしかない。守備でよくて、でロッキーの特殊召喚成功者の効果を発動するぜ。ロッキーは特殊召喚に成功した場合、自分の墓地のスプリガンズモンスター遺体を手札に回収することができる。帰ってこい、きっと。そしてメリーメーカーも帰ってくる。いいぞいいぞお前ら、ドロー。はっ、カーラ来た、オッケー、強い。相手の誘発も全部貫通、ケアできるし、なんなら赤の楽器もケアできた。ないけど、相手盤面にフルルドリス姉さんを地の底に叩き落とした、あのデスピアンクエルティスとかいうなモンスターは絶対に許さない。行け、旋回のスプリガンズベスペレイト、さらにゴールドゴルゴンダの効果。スプリガンズエクシスモンスターがいなかったため、手札からスプリガンズモンスター1体を墓地の振り、エクストラデッキからスプリガンズモンスター、いや船を出航。行け、スプリガンズシップエクスプローラー召喚ムービーをどうぞ。いやあ、うわあ、しゃあ行くぜ。そしてロッキーの効果発動。ロッキーの効果によってスプリガンドシップエクスプローラーの中に乗り込め、乗り込めお前ら、乗り込めお前ら。冷静に考えて、これあれか、ライオホープレイダイレクトできねえから普通に殴ったわよこれ。ライオホブレ、これ別になんかエクスプローラーじゃなくてよかったな。まあいいか。スプリガンズキャプテンサルガスも乗り込め、うおらー、500ポイント打点がアップだ、おりゃー。よしよし。そしてロッキーを攻撃表で召喚し、
怖い。エモいからエクレシアだろ。エモいから行け、白の聖女エクレシアを召喚。そしてみんなでバトルだ。2匹デスペアを撃ち落とせ。あ、うっせえ、黙れお前は、黙れお前は。はいはい、うるさい。ちょっとダイレクトできないんで、ライオホープレイであいつ主張しますね。本当はあのエクレシアちゃんでしょりたかったんですけど、ちょっと無理なんで、ここでぶん殴って、うらー、うらー、ボケがー、あれ、あー忘れてた、なんか足りるかなこれ。いやでも大丈夫だ、ベスペレーターがあるから貫通する。守備で出してこい、守備で。クソ、ニッキーアルバスをよくも操りやがって、絶対に許さない、アルベル。俺たちはお前を許さない。緊急発進、エクスプローラーでアタック。やばい、マスターテールがめっちゃ重い。まずいぞ、 PC のメモリー不足だ。キットをどうにかしろ、俺の PC を直せ。やばい、うわっ、やっぱ止まりそう。キットをどうにかしろ。うわ、危ねー。キットお前メカニックだろ、なんとかしろよ、俺の PC も。いや、スプリガンズ結構楽しいですね。あの初めてこのテーマ使ってるんですけど、かなりやっぱ楽しいですね。やっぱ楽にストーリーって大体楽しい。あの次多分あれだ、ドラグマだ。だから俺触ってない、多分ドラグマと、あとあの鉄獣触ってないと思うんですよね。はい、まあ、鉄人はスプライト来てからでいいかなと思ってんだけど。無人機関アルギロシステムのパワーを手に入れた、鉄人をぶん回せばいいかなと思ってるんですけども、とりあえずデッキから出るのに加えるのはブラザーズでよくて、まあ、大体デッキから出るのに加えるのはブラザーズでいいんだよな。あ、でもキットもあんだこれ。ブラザーハイ持ってきて、墓地を送るのどうしようかな。これ余裕あるね、結構ね、ハンドにね。これでいいんじゃないかな。バンカーでよくて、で、これ、起源あるんで、起源からキット持ってこれるんで、起源殺気発動して、で、ロッキーかな。これさ、ハンドなんかすげえ強そうだよね。で、ロッキー送って、キット持ってきて、で大境ゴールドゴルゴンダの効果も発動できるし、なんならキットも特殊感できると、さすがに強そう。ゴールドゴルゴンダの効果発動、ゴールドゴルゴンダの効果によりブラザーズを墓地に送り、そして自分のエクストラデッキからスプリガンズをエクシーズ召喚、かっこ脱法。まあこれ脱法ってか、これが脱法じゃないのか。スプリガンズの場合これが正規エクシーズ召喚だから、ちょわかんねえけど。でブラザーズの効果と、メリーメーカーの効果を発動。ブラザーズの効果によってロッキーを特殊召喚するという効果、そして、メリーメーカーの効果によってデッキから、スプリガンズモンスターを墓地に送るという効果。これによって、そうだな、ここはバンガーで除外すればいいから、まあ、ロッキーかなんかでよくて、そして、ロッキーの効果を発動、特殊召喚に成功した場合自分の墓地のスプリガンズブラザーズを手札に加えていく。そして自分の墓地にアルバスの楽園を融合されてする融合モンスターが存在する場合、スプリガンズキットは特殊召喚できる。そしてスプリガンズキットが特殊召喚に成功した場合の効果発動、楽園マジックトラップカードを1枚を手札に加えることができる。これによって楽園融合を手札に加え、手札を1枚デッキに戻す。そしてスプリガンズブラザーズを攻撃表示で召喚、そしてレベル4のモンスターが2体でオーバーレイネットワークを構築、エクシーズ召喚。まあ、まあこれは安定のね、まあ、これは安定のダブルいくしかないね。でもね、このランク4でモンスター効果を2回構えれるっていう、これ破格の性能です、正直。はい、やっぱり、ね、一番こいつがランク4の中では、まあちょっと探したんだけど、いろいろ強かったっす。はい、まあそのまあ、ちょっとメインデッキの中にね、引いちゃいけないカード2枚ぐらい入れないといけないから、まあ、そこはちょっと若干ってなるけど、まあ、でも十分ですよ。お、普通に強いですよ、これ。モンスター効果2回目これですよ、これ。これだけで。最強でしょ？さあ、そして、スプリガンズバンガーの効果を発動するぜ。スプリガンズカードを1枚を、危ねえ、こっちに。スプリガンズカードを1枚をゲームから除外し、
自身も除外することによって敵からスプリガンズカードを1枚を手札に加える。これによってスプリガンズインタールーダーを手札に加えていく。そしてお前ら乗り込め、いけいけ、乗り込み乗り込み乗り込め。ちなみにスプリガンズインタールーダーはスプリガンズエクシーズモンスターをエクストラキーに戻すことによって相手の発動直後を無効にするという効果を持っている。そして自分の墓地を加えたテックリュースプリンドはデッキからエンドフェーズにスプリガンズモンスター体を特殊召喚する効果を持てる。テックリュースプリンドのモンスター効果を発動。頼むぜ。あとはキャプテンスプリガンズキャプテンサルガスを特殊召喚。ちなみにサルガスはエクシーズモンスターのオーバーレイウィット1つ使うことによって相手の表側のカードを破壊することができる。最強の守護能力を持っているぜ。さすがキャプテン。共同国家ドラグマ、これはちょっと待って、テキスト読まして。ああ、なるほど。ドラグマ、なるほどね。なるほど、OK です。OK、まあ今は効果の対象にならないというだけね、今。じゃあ、なるほど。結構強いな。インタルーダーの効果は無効しただけだから、あんま関係ないから、じゃあこれは発動しなくていいわ。下準備は無理じゃないかな。下準備は無理なんじゃねえか。さすがにインタルーダー打つしかないか。いや、まあ。キャプテンはどっちでもいけるもんね。エクシス素材はどっちでもいいから、ライオホブレでもいいから、これは、ライオホブレいるから大丈夫だから、インタールーダーの効果を発動して、下準備の効果を無効にしていこう。スプリガンズ、インタールーダー。今もちろん効果を発動する。相手が発動したカードの効果、エクストラデッキにスプリガンズエクシスモンスターを戻すことによって、無効にしていくスタイル。この効果にね、スプリガンズメディメーカーとかチェーンしちゃうと、戻せなくて無効にならないんで、これちゃんと戻して無効にしましょうね。あと手札は4枚、相手は。ガチでさ、ランクマとかで当たったことないんだけど、何これ。ドラクマかぶる。儀式魔法。なるほど。普通に儀式するやつ。自分の手札もしかしたら色の石音さえ。やばいやばい、時間ない。あー、なるほどなるほど。いいでしょう。いいでしょう、いいでしょう、いいでしょう。いいでしょう。なんかよ、わかんないけどいいでしょう。よくわかりませんか。あ、マキシムスじゃん。マキシムス。あいつ、あの野郎絶対に許さねえ。あいつがね、このね、我々のね、聖魂とかいうね、ものをね、その、儀式によって楽園に買い上がってね、買い上がりましてね、デスペア化しちゃったんですよね。民が。ドラグマの民が。奴が全ての元凶なわけですよ。結局。アルバステイント君は、打点が上がる効果を持っているが、ペガサスツインセイバーの効果をこれ発動した方がいいか。サルガスで破壊できるんだ、これ。サルガスで破壊できるわ。これサルガスはできる。エクストラデッキからできたモンスターの対象にならないってことは、これサルガスの効果の対象にはなっちゃうんだな、あいつ。6500。クエムの野郎。あいつは絶対に許さない。ヤズのせいで、エクレシアはもう闇落ちしてしまった。待ってろ、今助けるぞ、エクレシア。バトルいいだろ。ライオホープレイに攻撃。スプリガンズキャプテンサルガスの効果を発動。オーバーリミット1つ使い、相手のカードを破壊。うおー、サルガスパーンチ、それよーし。サンキューキャプテン、セットオッケー。サンキューキャプテン、さすがだぜキャプテン。いや、そこでスプリガンズ引かんのかよ俺。ここでスプリガンズ引かんのかい。ふざけんなよ。まあさっき聞こえておいた楽園融合を打つで、楽園融合の効果によりアルバス今一つなるぞ。俺とお前で融合召喚。ちょっとごめん、深淵竜、誠の方の深淵竜来てないから、こっちの楽園竜アルビオン出すしかないんだけどね。本来であればあっちの誠の方の深淵竜を出したかったんだけど、ちょいないから、まあ、マスターデュエルにはしょうがないから、ちょっとイニオンクレイドルの力借りて変身するわ。うわー、融合召喚、現れの飛天竜ミラージェイド。これがアルバスがコスモクロアと照英のパワーを受け継ぎ進化した姿、バトルフェイズ。これ足りてる、これ8000足りてそうだな。これが照英の分、そしてこれがコスモクロアの分、そしてこれがエクレシアの分、そして
これがフルドレス姉さんの分だ。うおーっとりゃーつードラクラ滅びたり対戦ありがとうございました。なんもないか、まあでも悪くはないか、ハンド的にはアレバス出して一応妨害も踏めるし、楽園の起源で機械族欲しいですね。これね、キングレグラスで装備できるあの機械族が起源で送れないといけないから機械族を見せたいんだが、サイキックリフレクター劇的にヤバそうな動きしてんなあいつ。なるほど。あー、はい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 、セリオンズリングさんですね。はいはい、キングレグラス君ですね。やばいですね、普通に強そう。なんかパンクセリオンズみたいな動きしてんな、あれ。これもしかしてあれか、あのカオスルーラーから出てくる、来るかこれ。マジでマジでパンクセリオンズなんだけど俺やってることやば。ボレアトレードイン、デュークユール、無の煉獄、キングレギュラス。なるほど。で、デューク効果、あ、じゃあデューク回収か、デューク回収でレギュラス墓地へ。いや普通に強いですねこれ。で、エンプレスか、オッケー。動き強そうだな。ディンゲルス先行で、なんだこれ、あれかセブンシーズでも出すのか、わからん。ディンゲルス先行で出すことある。キングレギュラスね、あー強いね、普通に普通に強いね。レギュラス君かっこいいな、相変わらず召喚ムービー。うわ、レギュラスで打点が3000かきついな。でデュークユール持って出てくる。でサイキックリフレクター装備、噛み合ってんなおい、シナジー噛み合いまくってんなあいつ、やるなこれで破壊もされねえからな、デュークユールの効果で。は、えやばいやばいやつだ。あ、それで破壊されないってこと、ガチでやばいこと起きた。ガチでやばいこと起きた。お互いにモンスターを召喚、反転召喚、特殊召喚できない状態になってしまったんだがえ、無理くない？これ何この最強デッキ、クソ強いんだけど何もできないんだけど、バカ強くて草